どうも、メンヘラおじさんです。まあ、鶏肉を焼くというだけの動画なんですけども、まあ、なんとか777人まで、来ましてですね、まあ、そのおかげで、まあ、もうちょっと頑張ろうかなという気にはなってます。本当にね、まあ、言うたら全部やれることやって無理やったら諦めようっていうつもりで、まあ、やってるんですよ。そんなにこう、意識高くやってるわけではないんで、ただ、たまたまですけども、その、ツイッターのトレンドとかも読みながらね、動画上げてたりしたら、そこそこ、再生数が回ってきたりしてですね、なんとか、モチベーションを、下げずにですね、やり続けられてるっていうようなところが現状だと思います。で、やっぱりまあ、登録者1000人行くのに大体20万ぐらいの再生数がいりますよっていう話を、まあ、動画で見てる中ではですね、もう34万回再生行こうとしてるおじさんとしては、いや、まだ登録してくれるのかなとかっていうところを思いながら、動画投稿を続けてる感じでございます。ですね。だからまあ、登録者が増えないっていうのがなかなかの悩みの種っちゃ種ですけども、まあ、それも、再生回数が増えればですね、一応既存のお客さんはまあ喜んでくれると思ってるんで、まあ喜んでるかどうかわかんないですけど、少なくともまあ暇つぶしにはなっていると思うんで、それでやっていければいいなというところでございます。あとはまあ、そうですね、この回がまあ丁寧にやれれば、個人的にはまあ、充実した日々を過ごせるんじゃなかろうかと、まあ首にならないというのが前提ですけどね、と思ってます。はい。あとまあ当面やらないといけないことはだからそういうちっちゃいバズをまあ見つけながらですねやっていくっていうのが一つ、それはもう仕方がない、YouTuber の宿命ですからっていうのが一つと、まあ個別の相談とかねそういうのに乗っていければまあ乗りたいとは思ってますので、そういうものを、ちょこちょこやっていければいいなというふうに思ってます。そんなところかな。あとはまあ別に、本当に着々と登録者が伸びることと収益化っていうのがまあ目の前に見えてるんでね、少なくとも800人はまあ見えてるんで、800いたら次900、900いたら1000っていうのが見えてて、なんていうかね、予測サイトとかでは一応4ヶ月後に、到達するとはなってるんですけども、個人的にはまあ、言うたら個人的に、まあ、ちょこちょこ登録をお願いしますみたいなことを言いながらですね、やっていけば、勢いつけば多分一撃で行くでしょうし、そうじゃなくても、地道にやっていったら少なくともその、計画の4ヶ月、っていうところらへん、だから来年の1月ぐらいには、まあ、1000人いこうかな、というふうには思ったりしてます。はい。まあ、そうですね。あとは、投稿内容が多すぎて、見ても人も一緒に上げてるような人もするんで、それはどうかと思うんですけども、正直どれが当たるかなんかわかんないんで、わかるっていうか、力の入れ方でね、多少のその再生数が伸びるの意味はわかりますけども、思いついたことは全部やって出した上で評価してもらってですね、やった方が、僕は、いいと思ってるし、新しくネタを出すことで、なんていうかね、頭の中がスッキリして、また、思いついたりすることもあるんで、そのスタンスで一応やれるだけやろうと思ってます。まだそれでなんとかなってるんで、で、時々こうやって、まあ、思いつかなくなったりとかですね、料理せなあかんなってなったら、ちょっと、まあ、言うたら、焼き物を焼いてですね、なんかまあ、おためごかしではないですけども、まあ、こんな感じで、料理をして、まあ、料理というかまあ、鶏肉100っていうのがね、時間を一番過ごせるんで、僕は鶏肉100っていうのを、こう、ちょっと、趣味ではないですけども、まあ、ちょうどいいんじゃないかなと思ってやってるところでございます。本当はもうちょっとね、長めのやつって考えたら、一時みたいにその、なんですかね、豚の角煮とか、なんかやらないといけないんですけども、今ね、ちょっと、こう、自分の家の台所の配管が詰まりかけてるというところもあってですね、なかなかそういうハードめなことをやるとですね、台所が、まあ、ダメになってしまうんで、そういうのを控えながらね、やっていこうというふうに思っているところでございます。はい、そんなところ
で、まあ言うてる間に今なかなかの焼き色がついてきたんですけども、そうですね、まあ、コラボ、コラボとかはまだ、まだまだなんかしないですけども、まあ、徐々に本当に、とりあえず1000人超えたら YouTuber としては名乗れるかなって個人的に思ってるんで、まあそこからかなと思ってるんですよ。いろいろコラボがどうのこうのとか、メンバーシップどうのこうの、スパチャがどうのこうのっていうのは、で、まあ、収益化で、そのお金をどうするかとかっていう話が出てくるんで、まあ、そうなってくると話し方は変わってくるのかなと思うんですけども、まだまだ言って、その話もあと4ヶ月ぐらい早いなというところではあると思うんで、じっくりってやっていければなと。まあ、本当に、まあ、日々、会社をクビにならないように、まあなんとか生活をしていくっていうところかなと思ってます。本当にカツカツの生活してるんで。で、まあとにかく12月の横浜音会であるとか、まあ今度大阪で、何らか音会をするっていうのはもう決まったんで、それをですね、やっていくっていうことを、まあやっていければなというふうに思ってます。はい。そんなところですかね。もう、あんまりこう、先々のことまで見れるほど、精神的な余裕がないって感じですね。まあ、日々いろんなことやってるから、なんていうんですかね。まあ、その目先目先で、ちゃんと結果を出していけば先に繋がるっていうことも、まあ、見据えての発言ではあるんですけども、まあ、長期で言ったら、それ1万人ぐらいやっぱ行ってほしい。もっと言うなら、個人的には3万人が目標です。月30万の、収益、広告収益が入るんであろうというのが、まあ3万。今の、動画の上げっぷり、クレイジーな上げっぷりからしたら、まあ1万ぐらいでもいけるかもしれないですけども、まあ、まあ、通常はまあ3万人ぐらい、いけばですね、まあ何かしらのことができるんじゃないかなというふうに思ったりするんで、何かしらのことっていうのはまあ、定期的なオフ会をまあやってですね、コミュニティ形成ができたりとか、あるいはおじさんへのそのまあ支援、あるいはコンサル、の依頼が来たりとかですね、なんかいろいろすると思ってるんで、まあそうでなくてもそのメンヘラ系は結構、やっぱ話聞いてくださいとかあるんでね、そういうような形で、何かしら力になれたらとか思ってますし、なんかコンテンツビジネスみたいな形で、やれたらなと思ってます。はい、そうですね。だからまあおじさんの時間の切り売りみたいな感じでね、やれればなと思ってますというところで、一応まあ動画は終わりにしようと思ってます。こんな感じで一応照り焼き作らせていただきました。はい。で、一口食って終わりかなというところでございます。ね、結構、ちゃんと焼けてますしね、タレもちゃんと絡まってるんで美味しいと思うんですよね。あ、ほっ。うん。まあ、安く買った肉でもですね、きっちり焼いて味付けしたら、まあまあ美味しいです。はい。ということで、以上でございます。